はい、たけし農場です。今朝ね、突然たけし農場の使っている大江タップが、使えなくなりました。ちょっと原因わからないんですけどね、まずここのね、コンセント挿しますと、ここにね、赤い、ネオンランプつくんですけど、ネオンランプがつきません。で、これをね、こっちパチッとやるとオンになるんですけどね、もちろんオンにもならないっていうことで、全くね、これがタップとして使えないという状態になっちゃいました。で、ネットでググりましたら、ここにね、ブレーカーがついてるんですよ。黒いブレーカー、これが飛び出してんのかなーなんて思ったんですが、全然ね、何の反応もありません。飛び出していません。で、押してもね、復帰 しませんというわけで、なんで電気が通んないのかっていうのがね、ちょっと今わからないんですけど、まあ、とりあえずね、修理してる時間ないんで、予備の OA タップありますんで、そちらに交換しました。しょうがないもんね。それでまあ、これどうしようかなと思ってるんですが、捨てちゃうのもったいないんでね、ちょっと開けて中を どうなってるのか、見てみたいと思います。で、このスイッチの感触からすると、なんかスイッチは生きてそうなんだよね。あとどこなんだろうね。こんな難しい回路じゃないんでね、このサーキットブレーカーが突然壊れちゃったか、スイッチ単体の故障ってのはないと思うんですけどね。まあ、いずれにしても部品はもうこのサーキットブレーカーとこのスイッチしかないんでね。あとこれが並列につながってるだけなんで、まあどうなってるのかわかんないんですけどね。まあ後でちょっと時間あったら開けてみようと思います。で、ちなみに、この後ろはね、1、2、3箇所ネジ止まってるんですが、トルクスレンチです。普通の六角でも開きません。トルクスじゃないと開かないんでね。まあこれも今手元にないんで、仕方ないんで100円ショップで、まあ一回使えればいいんでね、まあ安いものを買ってきてちょっと修理に挑戦してみたいと思います。なんかね、今日はね、朝一番からもうついてないよね。で、実はこの動画、撮ってる最中にね、うちのばあちゃんが入ってきちゃいまして、これはテイク2です。1本目のが良かったのにな。まあしょうがないね。まあそういうことで、在宅でやっているといろいろありますよね。はい、じゃあ朝一、そんなことがあってね、ちょっとへこんでます。以上です。